相変わらずねすごい人ですね。もう本当に隅っこの方になんとか無理やりという感じで、今日の昼飯です。今日は日曜日の仕事の後ですね。今日撮るつもりなかったんですけど、来たらねつい撮ってしまうんで、と言ってたらねほんと毎日撮らなきゃいけなくなりますからね。よし、よっしゃ。こっちは高いか。ちょっと地面をね平らにしましょう。あ、これが安定するね。これちった安定するから、下に何かあった方が。今日はベルモントの一番大きいやつも3つね。スンドゥブ、豆腐、卵、ちょっと4つもいらないんですけど4つしかないので、これも3つもいらないんですけど3つ。おお、どうだ。これを適当にズバボチョズバボチョ。おお、ちょうどいいじゃん。よかったよかった、大きいの持ってきて。よし、オッケー。そうだね、ちょっと位置を間違えたな。これはこれでもいいけど、これはこっちへ持ってきて、もっと本当は寄せたいね、あれをね。でこれにしてよ、それからこっちにちょっと置けるようにしてみるか。ちょっとずらせるようにね。こうやったら鍋をちょっとこっち避けれるんで、せっかくこれ広いんで、だからそういう意味ではもうちょっと端の方が良かったかもしれないですね。
水って書いてあったな、そういや。弱火にしと書いてあったよね。いきますか。よーいしょと。こんな感じで弱火で。野営具兵学校なんですけどね、もっとねこうなんていうか戦闘的なねアクティブななんていうか遊びで使うのがまあ本来のね目的というかなんですけど、こういうね普通のキャンプにもね楽しく使えますよということですね。これは使えますよ本当。キャンプでも十分普通のキャンパーも便利に使えると思います。見えないね。卵があったここに卵がで、せっかくなんで持ってるんで出しましょう。今日はデラックスバージョン。今日もねせっかく持ってるんで出しましょう。よいしょ、もういいでしょう。よいしょよし OK。 お、卵固まってしもた。でもこのぐらいはいいわ。いい、ちょうどいいかもしれない。いいね。絹豆腐で正解だねこれはね。スンドゥブはよし、いただきます。いただきます。うまい。あさり風味。うまいうまい。辛っ。結構辛いねこれ。本格的じゃわ。一応炭水化物まあ主にねご飯、チャーハンね、こういうところで食べるとしたらラーメン、いつも食べてるご飯ラーメンを抜きにして、で何にしようかなって考えたら、セブンの中でね、セブンイレブン、それでこれが目に入ったわけですね。スンドゥブチゲ、うまい。ダイエット食にしようと思ったおかげでいつもと違うものが食えましたね。今見たんですけど、このいつも使ってる風防ですね、ほぼ高さが一緒なんで、地面に刺したりできない時はもうこれ使っていいと思います。キャンプ遊びで使うんで、そんなに軽量っていうのをねシビアに考えないので、これがね中のセットにこれに入れててもいいと思いますね。地面がこれでできない時はね。で昨日のみかん狩りの時に柑橘系の薪をねたくさん持って帰ったんですけど、今ここの来る道中にですね、車からパッと見たらいい枝が落ちてたんでね、もう貧乏症なんでねつい持って帰るんですよね。3本ほどカラカラのいいやつが見つかったんで、今日はねこれをせっかくなんで使おうと思います。もうボキボキ折れるんでね、これ絶対このぐらいかな、このぐらいでパキッと、でパキッと、これ硬いわ。せーの、よっしゃ、できました。ちょっとね今からは焚き火でコーヒー飲みますけど、基本的にはね焚き火自体を楽しもうと思います。昨日たくさんね小枝とかいっぱい持って帰ったんですよ。最近のキャンプ場にはここはもともとなかったんですけど、ソロキャンパーさん増えてきたんで薪がねないんですよね。落ちてないんですよ。なのでやっぱり基本的にはね持っていかないと焚き火できない状況になってますから、なのででも今日はねちょっとこれと現地のこの湿った中でやってみようかな。でダメならすぐ諦めて車のを使おうと思います。薪もねこれじゃさすがにちょっと少ないんで、大きい薪はあっちに持ってきます。
小枝すら見つけるのに苦労して結構歩き回ってこれだけ見つけましたけど、あんまり乾いてないですね。湿ってますね。葉っぱかな。葉っぱはふんだんにある。上っ面の方ついてくれるかね。よっ、ついてくれますかと。ちょっとこれちょっと置いとっちゃろうか。テポさんお願いします。ぜひよろしくテポさん。見えんな。見えん。来るかな。ダメか。ダメか。まだ待っております。我慢して触るまーか。そっかな。まだ待ってます。なんかだんだん煙が増えてきたね。もしかしてつくかねこれ。もしかしてこれつくかな。お、パチパチ始めたよ。これつくんじゃない？もしかして。あそこに熱がこもってくれとるんだもんね。熱と酸素と何だったっけ。あ、これつくぞ。シューシューよ。だいぶ湿ってるもんな。木もこの辺の木も早めに置いて乾くようにしようか。いや、隠してやろう。よっよっ、ちょっと熱をこもらしてよっ。もうちょっと寄せようか。ぐーっと近くにグッと固めると。よっしゃ。お、ついたぞ。すげえ。ついたね。これ何だねこれ。よっこいしょ。よっ。こっからつっかな。せっかくここまで来たんだけどついてくれ。いやー、よく頑張りました。ついたぜ。ついたぜ。しゃあ、焚き火。
そうかも風ないしさそう。ちょっと今日はね、あるもの全部使おう。あるものを全部使っちゃろう。今あるもの、これをつけてみようよっね。よいしょ。これは昨日焙煎した残りなんですよね。昨日みかん畑で焙煎した。よっしゃ。うまい。今日はね、今日拾った薪はもうこれで最後なんで、昨日持って帰ったみかんと、それから桜、ね、これを燃やして終了にしようと思います。よし、じゃあどうしようかな。上に乗せていいかな。カバンよっ。それと一緒に桜もガバッと、これでどうだ。やっぱり桜とこのみかんはねやめときましょう。これをね燃やし切ろうと思ったら4時ぐらいまで、4時半か5時までかかりそうなんで、これがね終わったらもう終了にしましょう。だから今日は現地調達のみで、楽しみましたね、焚き火を。今2時半ですからね、もうね。だからここへ来て2時間か。よし、じゃあぼちぼち周りを片付けながら、よっしゃー。今日はもう
たもの全部使いましたね。せっかくなんで全部出します。出してないものはないですよ。ないね。出してないのはエルドリスだけだ。これを使ってないだけであと全部使いましたね。